鳥取県内でも多くの企業が女性が生き生きと働ける職場環境づくりに取り組んでいます。ここで女性が活躍している企業トップのメッセージをご紹介します。男性も育休を取っている社員の実績もありますし、まあ、会社の中でも、まあ、ここ自然な流れっていうか、これがまあうちの唯一ちゃんとした取り組みっていう意味でいくと、まあ、育休中とか、まあ、休んでいる社員は定期的にまあうちの管理の方から連絡を取って、まあ、近況を聞いたりとか、なんで育休で休んでいる人たちも戻れるのかっていう不安っていうよりかは連絡が来るんで、まあ、やっぱり必要とされてる、まあ、戻ってきていいんだなっていう感覚が多分あると思いますけど、まあ、当然うちはシステムの開発やってるんで、まあ、今後テレワーク的なことも含めて、まあ、あってもいいんじゃないかなというふうに思ってますし、まあ、おそらく多分そういう時代に入ってくると思うんで、いつもの通りごく自然に進んでいく可能性はあるんじゃないかなと思いますけどね。育休の取得も全部 100% 育休取得してまして、昨年が157名が育休を取得しているという状況です。この年代の人たちには総合職で入ってても夜勤免除を3年間できるような形で子育て支援をサポートする、まあ、そういう意味ではかなり充実していると思いますね。育休だとかそれから病気だとかでから、ちょっと高齢者になって外に出る間とかいろんな人たちも家庭でインターネットとかテレビシステムを使うとかそういうものをやればいくらでもできるわけですね。だからそれを鳥取県発とか鳥取県西部発でやっていくとすごくいいと思うんですけどね。当社は鳥取県において男女共同参画社会この第2号の認定をいただいている会社でございます。ほぼ 100% 女性は育休産休を取りますし、また男性においても数人育休を取っているという実績もあります。人事部というところが、まあ、うちにもあるわけですけれど、ここはやはり要望されてやるサービスというのはそれはサービスではないと思っています。サービスというのはやはりまず相手が何を欲しているのか、一人一人のニーズに合わせて細かいところをきちっと人事が把握して、その個人に利益があるものではなく全社員に利益があるもの、これが判断の基準だというふうに考えています。以前あったのはその厨房で働くスタッフが生後半年のお子さんを、まあ、保育園まだ入れないっていう時にこちらに連れてこられて、利用者さんと一緒に、まあ、スタッフも含めて全員でその子を育てながら仕事をしていくということをやってます。今まで、まあ、若い世代のお母さん方をなんとかその働き続けれるように、職場のみんなで見てきたりとか関わりをしてきたんですけど、そういうところも含めて今の若い結婚してない子たちが結婚して子供を産んでもここでずっと働き続けてもいいなと思えるようなことをやっていかないといけないなっていうのは思ってますけどね。はい。5年前になるんですけども、会社として受け入れる体制というのはしっかりできていなかったものですから、そこからもう一回ちょっと立て直そうということで、違う部署でも対応できるようなスタッフの教育をいたしまして、決意が出たところで代わりの部署からサポートが入るというような横の連携を作るようにいたしましたので、いつでも帰ってこれる状況を作るようにしました。とにかく我々としては女性が多い職場というところもありますので、いつでも帰ってこれる環境づくり、短時間でも仕事ができる環境づくり、とにかく復帰したい職場、働きたい職場として形を作っていかなくてはならないなというふうに思っています。まあ、この辺の地元の企業様よりも、まあ、少しでも遅れないようにということで、いろんなまあ情報を集めながら、なるべく女性の方の働きやすい、また復帰できるような、まあ、そういう環境をですね、少しずつ毎年改定しながら、まあ、するようにはしています。やはり女性には活躍していただきたいという気持ちはずっとあったんですけども、どうしても募集も事務で
取っている関係でなかなかそのサポートとか営業的なことをお願いするっていう頭になかなか切り替えられないのが今までで、ここ数年ぐらい前から始まっているところでもあります。今の女性の方に活躍していただくのを中心に働けるそういう環境をですね作れるかどうかということで今いろいろまたやっていきたいと思っております。以前からやってますけども系統的にやりだしたのは2年ぐらい前からですね、ワークライフバランスという取り組みを本格的にやっています。我々は病院ですのでそういう医療をするということが一番の大目的なんですけども、実際行うのは職員さんが患者さんと面と向かってやっていただくわけで、その職員さんが元気でないとやっぱり患者さんも良くなられませんので、ですから余裕のある仕事、それから余裕のある家庭生活たり社会生活をしていただければいい仕事もできるし、総合して皆さん幸せになるんじゃないかなというふうな気はしています。近年はですね、営業職であったり特に設計職や設計補助といったそういう IT を使う部門で女性をかなり採用してきてまして、中途の女性もおられますのでやはりお子さんとおられたりしますので、そういう意味ではいろんな制度を見直ししたり新たにですね制度を導入したりといったことをやっています。法律でですね育児短時間制度というのはあるんですけども、うちは小学校入学までというふうに伸ばしておりますし、グループ全体でなんですけども3歳までのお子さんを預かる託児所をグループで運営しておりまして、半額会社が補助するという制度を導入しています。介護休暇もですね社員の皆さんが使いやすい制度にですね変えていくという準備はしています。やはり今建設業の現場の施工管理の中で女性を活用していくっていう方向にだいぶ傾いてきていますので、自分のキャリアを伸ばしていってもらうような取り組みをやっていこうと考えています。育休とか、その子育てとかそういう、ファミボスとかいろいろありますけど、結局自由気ままにどうしてやらせてあげられるか、それによってモチベーションがねちゃんと戻ってくれば別に問題ない話なんで、なんかいつまで自然に考えてここまで来ましたね。僕ら管理する側が同じ仲間としてね考えていってますから、初めからだから誰が上で誰が下でもないんですよね。結局これから育児介護もうありとあるまだ問題が多々出てくるはずなんですよ。そのグランドの中でね、みんなが少しでもね僕も含めて少しの幸せをねここでどんどんまた成長させていければね一番いいんじゃないかなと思ってますけどね。うちはもうフードとなっているところがあって、女性の育休産休は 100% でございまして、3人ぐらい頑張る女性というのもありますし、男性も今 100% の育児休業の取得率になっておりまして、もう皆さん1ヶ月以上の育児休業を取ってくれております。介護というのも大変な問題になってきておりましてね、もう何人も取っております。はい、売上よりも社員の幸せというところでしょうかね。売上を時には落とす覚悟もしながら、公私ともに幸せな人生を送ってくれるように組織として何がバックアップできるのか、それを臨機応変にチャレンジしていくというのが米子自動車学校でございます。